昼前からうんなんかちょっと躊躇するわ。明るいのよちゃんとこの、うん、わかんないです。こ窓もこに窓があってね、うんここ前と同じ多分部屋なんやけど、うん前暗かったからここ。うん明るいのよ、青空のドラえもんみたいな色してんだよ。うんそれを見ながら、今からコンコンすなそれ。毎回、その並べていくやつも。いるかいる。ソファーのいるか。お、ありがとう。北村君ははまあ高校一緒やけどさ、い。うん。何の科目好きやったん？俺全く印象ないわ。何の科目好きとかあんの？え、あるやろ。俺は世界史と英語が好きや。お前それ当てれたよ、これなんだね。ああ、こうん。うないよ。あ、ないんや。好きな科目なんて。ないない。え、大体、みんな1個ぐらいあるもんじゃないんかな。何ぐらい。全部嫌い。別に嫌いっていうか別に何もないな。別に楽しくない。楽しくない。学校が楽しくなったら全然言うたら。なるほどな。屋上で寝てるタイプやったもんな。そうそうそう。マジ漫画。そうみたいな。無理してたもん。屋上行ってサボって寝る。そうそうそう。不良とかじゃないのよ。そうやほんまにただなんか嫌でそのあちょっと弱だるいわってなって。カッコつけてるとかじゃなく。そうそうそう。そうじゃないね。カッコつけてるとかじゃなくて。そうそこでタバコ吸うとかでもなく。ほんまにただこうやってね。漫画。雲見て。おもんないなーってかっこええな。クソ。最近さ、うん俺はいまあ皆さん知らんと思うんですけど、う僕ちょっといびきかくやん。ん。いや知ってるってちょっとちゃうよ。大きくや。頭おかしいレベルでじゃああれさ、揺れんねん部屋。え、下の人びっくりしてる。どんな俺いびきほんまに落ちてきてる多分土が。いや落ちてきてへんて。響きどんなんってほんまうるさい。うるさい。あれどんなのな。あーこれそれ毎回やるけどさ、それほんまやん。そんなやつおらん。いやほんまやん。だから言うてようさ、安葉君とね、僕が聞くシーンだったら一緒に寝てるシーンしかないわけじゃないですか。そのシーンがいつあるかって言ったら、香川のね、すいませんずっとお世話になってる梶剛さんっていう香川のお仕事行かしてもらった時に、梶さんのお家に泊まらせていただくっていうことが昔からよくあって、その時に聞くので、この話をよくしててね、その梶さんの前とか香川とかでしてて、で嘘やろってずっと言ってたのよ、っていう流れの中、梶さんが結婚されて、で結婚されたそのお家で一緒に寝てるっていう状態、僕と安田が横に並んでて、襖一枚の奥に梶さんの奥さんが寝てるっていう状況下で寝た時に、また女いびきかいてるわけで、その前日にそういう話をしてたの、っていう流れで次の日の朝おはようございますって言うたら、ほんまですねって言うてたから奥さん。ああ、言ってはったな。ほんまだから証言者ができたの。だから芸人とかじゃなく、一般の方に言うたら、が言ってるから、これほんまや。いやあれマジで、でもちょっとそろそろ治療を考えようかなと。いや確かに若干思う。そのレベルでは確かにあるからな。よく沼ミリグラムとかにも言われる。誰やねん沼ミリグラムで。スッと言うても入ってこうへんの。いや同居に同居に沼ミリグラム。36期の沼ミリグラム。誰やねん沼ミリグラムで。元アンティークの。いやアンティーク誰が知ってんの。やさぐれた女とのコンビ。いや沼ミリグラムっていうね、僕の同居人がいるんですよ。飯沼君っていうね。そう、飯沼っていうね、世界で一番優しい男という噂があるんですけど、細いね。細い。誰の我と同じ身長と体重っていうね。修正響かせなあかんなれんけど。何発もやんだお前。おい。そう、でもさ、飯沼君とかにもよう言われるのが、蒲田とかにもよう言われるんだけど、俺起きながらいびきかいてますよ。ああ、はい、あるな。俺な、寝てんのかって思うやつな。寝てないねん、ほんまに。だから言われた時に腹立つね。わかるよ。ほんまに寝てないから。そのリアクション。ほんで、なんでなんかなと思ったら、俺やっぱり鼻呼吸の
仕方が下手なんちゃうかな気がして。合ってないような話してるもんな。お前さ、今あった話だな。いや、なんかな、鼻呼吸で、鼻から息をこう吸うやん。お前は地獄みたいな慢性病やからわからんと思うけど。そうだけどな。こうな、鼻からこう吸った時に、俺って多分人よりこう上に吸うてないね。前から直撃で吸うやん、空気を。鼻の穴が前向いてるから。誰がやねん。一人でやんな。だからなんか普通の人では当たらん場所に喉の奥の空気が当たってる気がするんや。急に喉の調子悪いね。カラカラカラってそんな気がすんねん。だからこれなんとかならんのかなと思って、いやもしねこれでこの先、例えば彼女ができました。できるかお前ほんまそれだけは言わんといてくれ、マジで。それだけは夢持たしてくれ。できるできる。俺一人ぼっちになっちゃうから。ネタすんなお前。それのくだりであるから。いやでもほんまに彼女できて、だから一緒に寝ることだってあるわけじゃないですか。俺マジでいびき原因で振られるとかなったら、でもあるレベルやろ。確かに確かに。その言うてる、みんなが言うてる感想を聞いたら、マジでありえるレベルやから、ちょっとこれ直さなあかんのちゃうかなと思って、思ってます。言ってください。言った方がいいんかな。何かしらのだってな、何かしらの打開策はくれるもらえるわけだから、ここうすればいいですよって。そうやねんな。まあまあ。そういびきね。親父さんに聞いたよね。室井さんも一緒やろ。親父さん何にも治らへん。でも生きてはるわけやから。応援してる。いやうちの家ねみんな書くのよ。言うたら俺はもう文化的にさ、環境的に育ってきた環境的にいびきに慣れてんのよ。でもどうやらそんな書かへんねんな、みんなな。だからえらい大げさに言うなと思ってたけど、多分ほんまにこれなんとかせなあかんわと思いました。そして行って病院に。病院に行ったらお金かかるやん。そりゃそう、ほんまにそう。歯医者とかも行かなあかんの。親知らずって抜いた全部。抜いたら生えてきてやる。あんのはあんでやるな、多分。いい生え方一個したのと、あとは全然存在もないな。親知らずももう全部抜いちゃいたいよ。こんだけ抜いたけど。腫れんねやろ。腫れんねん。痛いねん。それ嫌やな。